今日から新しい冷蔵庫だよ。オープンオープン。すごいよ。すごいよ。寒い。いいじゃない。びっしりだよ。アランくん、アランくん、大量だよ。でっかいね、アランくん。ね、大きいね。ゲップした。せっかく猫富士やこれ。大きいね。アランくん大きいね。伊藤くん、誰だ？うん、大き